ずっと前から欲しかったスライムジャパンさんのスライムをゲットしたので紹介したいと思います。ずっと前からちょっと欲しいなと思ってて、何度も買ってみようと思ったんですけど、本当にすぐに売り切れちゃって買えなかったんですけど、今回なんとこんなに買うことができました。あともう2個あるんですけど、そっちはベイビーアンチャンネルの方でオトフェチをしてるので、そちらもご覧ください。今回紹介する4つはブルーベリーヨーグルト、ミックスバナナスムージー、ケーキを食べればいいじゃない、レッドベルベットケーキです。じゃあまず左から触っていきます。まずミックスバナナスムージーからいきます。いやー楽しみで、あ、めっちゃいい匂いする。あ、バナナの匂い。おー、あ、すごいプリプリ。色混ぜるのってすごい、めっちゃいい匂い。あ、おー、音いい、すごい、バブル音も鳴る、すごい。初めて触ったこういう感じの、なんかすごいプリンプリンしてて、ほらプリンプリンしてて、で音がめっちゃいい。入ってるつぶつぶの素材はね、しっかりめのつぶつぶ。あ、黄色も入ってた、超いい。これもっちもち、超伸びる。わあ、やば、あー、やばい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 、超伸びる。うわ、やばい、この量で、おお、この量でこんなんできるの、やばい。これで伸びの良さが分かっていただけたと思います。で、最初届いた時に思ったのが、8ガロン？思ったよりサイズが大きいです。すごい、ずっと触っちゃう、これどうしよう、テスト勉強しなきゃいけないんだけどあ、なんかずっと触ってたら色が混ざって、なんかプリンみたいな色になった。続いてブルーベリーヨーグルトいきます。これも楽しみでした。ではいきます。じゃん、あー、ヨーグルト、マジ乳酸菌、マジ乳酸菌、マジヨーグルト、やば。よし、では、あ、あ、すごい、ちょっと粘土が混ざってそうな感じ。え、なんかすごい、え、初めて触ったこういうの。すごい、なんかすっごい伸びるし、すっごい柔らかいんだけど、もっちり、触りごたえがこうあって、なんか粘土っぽいけど、なんかツヤツヤしてて、すごい音が良くて、さっきのと比べるともちっとしてる。すごい、もちって、すごい、これも普通の発泡ビーズです。おお、これすごい、こんなにもっちりするのに伸びる。おお、あー、破れてた。おお、結構持つ。さっきのはトロンプルンタプルンって感じだったけど、こっちはもちーんって感じです。これもずっと触ってられます。次、でん、ケーキを食べればいいじゃない、触りたいと思います。うおー、こんな感じでケーキみたいに色が2層に分かれてます。あ、白も入ってる、3層だ。うおー、もっちもち、すごい。あ、これもめっちゃ伸びる。
スチャーがすごいツヤツヤしてる。すごいバブル音がすごい。あ、匂い超ケーキ、ショートケーキみたいな匂いがします。あ、混ざってピンクになった。見て、永遠にパチパチなる。で、超もっちもち、触りごたえがめっちゃすごいけど、ブルーベリーヨーグルトよりも伸びが良くてすごい超伸びる。もうできた。すごい、全部本当にすごい。これは本当に音がいいので、音フェチの方におすすめです。やばくないよね。ただこのスライムジャパンさんのスライムは本当にすぐ売り切れちゃって、買うときは3分前ぐらいから待機しとかないとダメです。最後、レッドベルベットケーキです。で、これは自分で層を作るタイプのスライムです。で、最初にこっちだけで触ってみます。スノーフィズかな。あ、超シュワシュワ言う。あ、これだけだとあんま全然伸びない。手に当たった感じがすっごいザラザラしてる。で、こっち触ってみます。あ、なんか匂いはケーキの匂いみたいな感じ。あ、こっち匂いしない。もっちもち、これも。テクスチャー。あ、すごい。さっきの3つとは違う感じのもちもち。でもブルーベリーにすごい近いかもしれない。混ぜてみたいと思います。では、触ってみたいと思います。すごいもっちもち。最初は、あ、ほう、あ、すごい、すごいシュワシュワ。これも空気の音がすごい。シュワー、こう机から剥がした時にペリペリペリってなる。で、いっぱい伸ばすとパチパチ音がすごいなります。で、これは結構伸ばすのに力がいるけど、シュワシュワシュワってなってすごい音がいいです。これ音フェチするときにいいかもしれない。スノーフィーズスライムは初めて触ったんですけど、シュワー、あ、なんか見て、なんかこれ、こういうの顕微鏡で見たときありそうな感じ。こういう絵が、なんか細胞みたい。面白いこれ。スライムジャパンさんのスライムは全部、ほぼ全部触り心地が違うから面白いです。どれが好きかって言われたら、どれが好き？やっぱこれとか、ブルーベリーもすごい好き。
その他もすごいなんか初めて触った感触ですごいとしか言いようがない感じ。体が初めてインフルエンザに出会った時、勝手に伸びるような感じはあんましないけど、伸ばした時すごい柔らかい。でなんかかき氷みたいなシャリシャリした感じがしてすごい気持ちいいです。こう伸ばした時にシュワーって言います。全体的に雪みたいな音がします。転がす音とかも雪みたい。初めて触った感じの触り心地がすごい多くて、すごい触ってて楽しかったし、すごい気持ちよかったです。柔らかさ的にはミックスバナナスムージーが一番柔らかい。今回こう3つのゲットできて嬉しかったです。ジグリーはなんかタプタプで結構緩めな感じで、チックベースは何もちもち感が強い感じで、どっちも好き。今回触り心地がすっごいのがいっぱいゲットできて嬉しかったです。あとマシュマロボムとユニコーンダストをベイビーアンチャンネルの方でお届けしてるので、ぜひご覧ください。でマシュマロボムとユニコーンダストはクレイスライムとクラウドスライムであんま音しないんですけど、まあ音頑張って出してるんで、ぜひ見てみてください。完全にチョイスをミスりました。はい、ということで今回はスライムジャパンのスライムをご紹介しました。素人が作ったのと本当に全然違くて、一回触ってみてほしいなと思うので、皆さんも気になる方はぜひチェックしてみてください。でも1分2分とかの単位ですぐに売り切れちゃうので、それは気をつけてください。バイバーイ。最後まで見てくれてありがとうございました。チャンネル登録、高評価ぜひよろしくお願いします。この他の動画